今日は9月の3日土曜日なんですが、日曜日の朝頃ですかね、最接近するかもしれないです。それて通り過ぎて南下した時にはですね、少し風が吹いたのと雨が降ったので、済んだんですが、発達してきてまた北上するので、今後の被害が心配ですね。今のところは、雨が降り続いている感じです。やはり芝生の方は、ここは、この間苔を取ったところですが、だいぶ水が溜まってます。乾いた後に苔むしりやろうと思ったんですけど、これはしばらくできそうないですね。で全体的に芝生の方も水が溜まってきてますね。雨の方は今のところそこまで強くないんですけど、降り続いてるので、向こうとかはかなりどのぐらいですかね、3センチ4センチ近く水たまりができてますかね。排水の方はおそらく雨が止めばすぐに排水してくれると思うんですけど、今のところ降り続いてるので。あとこの間気づいたんですけど、ここにも排水溝ありますね。見えますかね、この部分ですけど、裏庭の部分は奥の方とで、こちらに排水溝があるので、結構排水の方はうまくいってるようです。苔の被害もそこまで多いというわけではないので。この台風かなり長いそうですね。天気予報を見ると火曜日ぐらいまで、雨と風の影響がありそうです。せっかくの週末で庭いじりできると思ったのに、天気がこれだと厳しいですね。明日ですね、多分最接近する頃にちょっと動画撮ってみたいと思います。とりあえず今日はゆっくり休みます。台風が、過ぎていこうとしています。思ったよりもですね、進路を外れているようなので、そこまで被害はないようですが、やはり、雨が結構降り続いてたので、まだこのように芝生は水たまり状態です。現在もまだ少しポツポツと雨が降ってる状態ですね。裏庭の方も、少し風ありますが、ゴミ箱が倒れた程度で、そこまで被害はないようです。台風で飛んできたゴミですかね。どこからかペットボトルも飛んできてますね。9月5日月曜日の朝です。台風は北上して沖縄から結構離れてるんですけど、まだまだ風の影響、それから深夜までですね、大雨洪水警報が出てたので、水たまり状態が続いてます。ずっとこの状態ですね。この台風影響が長いですね。詰まってたみたいです。流れ始めました。風の影響は昨日が一番強かったです。ただ今回はそこまで強い風はなかったので、やはり被害は少ないですね。雨が多い台風でした。まだまだ雲の動きが早いです。はい、9月6日、台風の影響はもうほぼなくなってますね。昨日までは風もあって、ちらほら雨も降ってましたが、もうほとんど影響はなくなってます。で、芝生に溜まってた水もですね、水たまり結構あったんですけど、きちんと排水できてるようです。ちょっとね、ここが詰まってて排水ができてませんでしたが、取り除いてあげたらこのように排水できてますね。で、この間苔むしりやってたところも大丈夫そうかな。まだ湿ってますが、天気予報を見るとですね、まだ、晴れの日が来るのはもうちょっと先のようですけど、風の影響で
多少落ち葉とかがありますが、そこまで、今回の台風影響はなかったみたいです。木の枝が折れたりとかっていうのは昔はあったんですけど、今回は直撃はなかったようなので、最後北の方へ進路を変更して離れていった時の方が風が強かったです。またしばらくしたら、庭いじりの方再開できそうです。あとも台風の中、松の上で羽を休めてますね。もう1羽やってきました。お友達かな。